もうすぐ小牧長くてか。盤石な豊臣の治世を実現するためにはやはり家康君の力は不可欠。今の豊臣でそう考えているのは僕だけだろう。そして彼を連れ戻すことができるのも僕だけだ。よし、三成君はついてきていないね。来ないよう言い聞かせるのには少々骨が折れた。あの家康君への執着は彼の心の脆さとなるかもしれない。それも何とかしておく必要があるか。まったく手間のかかる。これじゃあまるで子守だ。頼む、ここまで来て僕を裏切らないでくれ。あと少し、あと少しでいいんだ。僕に時間をくれ。待たせたかい？君を連れ戻しに来たよ、家康君。君は豊臣の未来に必要な人材だ。終わりだ。わしは時をかけすぎた。その果てにようやく見つけた答えがこれだ。さあわしと結ぼう、たゆまぬ絆を。お引き取り願おう、半兵衛殿。わしは豊臣に戻るつもりはない。だろうね。だから僕自らがこうして説得に来たんだ。半兵衛殿、一体何を企んでいる。何かの時間稼ぎ。時間稼ぎね。僕にそんな余裕はないさ。忠勝、まだ無茶はするな。本来なら策を講じてかわすべきだが、それでは家康君を説得できないからね。人心掌握、指揮能力、君は三成君をもしのいでいた。若手としては驚くべき資質だった。三成君も君のことを今も意識し続けている。絆を掲げるならば、せめて今一度語り合うべきだ。なぜだ？なぜあなたがそうまでしてわしを。僕は僕の精神誠意を君にぶつける。もしそれが伝わったなら君も協力してほしい。耳を傾けるな、忠勝。罠に違いない。家康君、君が思い悩んでいたことは知っている。そして今も君は力を否定しきれていない。君は自分を弱いと思っていたようだが、それは大きな間違いだ。くしゃくしゃ、重いよこの鉄槌。地に伏していたまえ。君たちにはそれがお似合いだ。一人のために兵士総出で、これが絆か。
こやつらを放っておけば大変なことになります。身を抜くなよ。打ち漏らしは俺たちが何とかするんだ。あの武器を。次、俺は置いてけ。もう走れねえ。三河の武士は粘りが売りだ。そうだろう、みんな。へい。もう少し鮮やかに奪いたかったかな。ひるむな。奴が倒れようともまだそれがしがおる。これだな。ける忠勝様、もう一度見たかった。怖いかい？
またすごいものを見せていただきました。力になれるのは忠勝様だけじゃない。その信念わしの元まで届かせてみろ。君はつくづく僕を抱きかけるんだ。この代まで語り継がれるよな。
にどうすんだ。無数の明るき絆が見える。我が怒り天王のみ血を届けて。はい、まさにまるで家康様に沿うもう一つの西日のごとく。未来を掴む力。もしそのまま力に溺れゆくというのであれば、凄まじい威風だ。さて、わしの拳とはどちらが上かな。お別れの時間だ。失礼するよ。下るならね。夢の続きを見よう。終わりだ。くっそー、桑の扱いだったら絶対負けないのに。忠勝君、君は主の行く末が心配なのだろう。僕の話に乗れば、少なくとも豊臣に狙われる立場からは解放される。たとえ僕の言葉が信じられなくても、君が豊臣の中にさえいれば主を守ることはたやすい。時間だけがこうも僕を駆り立てる。そうだろう、忠勝君。これ以上主の策を汚させはせぬぞ。何より君に知ってほしい。秀吉の力は民を苦しめるのではなく導くものであることを。きっと家康君にも分かってもらえる日が来る。
振り返らない、前へ進むのみだ。君にかける時間はないんだ。トヨトミに無限の栄だ。夢の続きを見よう。臆したか。いかなる戦においてもただ勝つも、それが戦いだ。怒りに任せて暴れてみるかい。勝機を生むかもしれないよ。拒む者は砕く。敵を当て終わりだ。その苦痛早くなくしてあげようか。戦つ、集中していこう。敵もまた強い。秀吉の右には僕があればいい。戦つ。少なくとも戦場では思い悩むのはやめるんだ。任せてくれ。悪いようにはしない。絶対に。らしくない、強引すぎる。まるで生き急ぐかのような。まさか。そうだ、僕にはもう時間がない。僕は
いつまで秀吉のそばにいられるかわからない。しつけてくだされ半兵衛様。半兵衛殿、あなたは命を賭してここまで来たというのか。そう、この役立たずの体に無知打ってね。おかげで随分と余命が縮まったことだろう。君たちと違って僕には捨てる命がないんだ。本気なのだ。本気でわしに豊臣へ戻れ。やっと分かってくれたかい。わしが傷つくだけで済むならあまりにも安い代償だ。叶えられなければ夢など見ても無意味だ。僕はそう思う。だ、三成、あいつがわしを許すはずは。三成君についても君は誤解しているようだ。彼も表面上の固くなさにとらわれすぎている。考える時間は必要だろう。だが必ず戻ってきてくれ。願わくば僕がいるうちに。これか。いただくよ。